市徳長崎です。今回は賑やかですよ。来月開催されるねんりんピック長崎2016についてお届けします。スタジオにはねんりんピック推進室の金子健雄さん、そしてお久しぶりですガンバ君とランバちゃんにも来てもらいました。こんにちは。ノリノリ楽しそうですね。さあもう1ヶ月後に迫ったんですね、ねんりんピック長崎2016。来月10月15日土曜日から18日火曜日までの4日間にわたって開催されます。ガンバ君とランバちゃんがちょっと可愛いハッピーを着てるんですね。はい、このハッピーはですね、はい、長崎市で使用しているこのハッピーはねんりんピックのために長崎玉成高校の生徒さんが手作りしたハッピーなんです。そうなんですか、とても似合ってますね。はい、この手作りのハッピーを着てですね、ガンバ君ランバちゃん PR 活動今頑張っております。そうでしょうね、今本当忙しいんでしょうね。はい、もうあっち行ったりこっち行ったり飛んだり跳ねたり金子さんもでしょうけどね。まあそんなお忙しい中皆さんにお越しいただいたわけなんですけれども、ねんりんピックどういう祭典かご存知ですか。毎年全国持ち回りで開催される60歳以上の方を中心とした健康と福祉の祭典です。スポーツや文化活動を通して高齢者の健康増進、社会参加、生きがい作りを図り、触れ合いと活力のある長寿社会を作ることを目的に行われています。そうですね、高齢者の方の国体とイメージしていただければ分かりやすいと思います。はい、29回目となる今年はここ長崎県で開催されます。もちろん長崎で初開催ということなんですよね。そうです、全国から1万人以上の参加者の方が長崎にお見えになるということでね、これ聞くところによるとこの参加される方の最高齢金子さん91歳、はい、91歳の方が何の競技でしたっけ。将棋で参加ということなんですね。素晴らしいですね。県内ではどういったスポーツや交流がありますか。はい、ご覧のように長崎県内12市3町で全26種目が4日間にわたって開催されます。はい、卓球、ボーリング、サッカー、将棋、囲碁、そして俳句やウォークラリーなどとてもバラエティに富んだ種目が開催されます。そして長崎市で行われるのはこちらの5種目です。はい、ソフトテニス、ゴルフ、水泳、グラウンドゴルフ、健康麻雀、ご覧の5つの会場で開催されます。うん、長崎市民体育館で行われる健康麻雀というのはどういう競技なんですか。はい、健康麻雀とはお酒を飲まない、タバコも吸わない、お金もかけない麻雀のことです。うん、指先を使って牌を触ったり上がるための役を覚えたり点数計算をしたりと、脳のトレーニングにも最適な競技となっております。健康的で心にも優しいゲームということでね、確かに指先とか頭を使えばね、いい脳トレになりそうですもんね。注目種目の一つである健康麻雀ですが、この大会期間中にこういった関連イベントが開催されますよ。健康麻雀交流大会お楽しみ対局、健康麻雀のプロである井出陽介さん、土田光雄さんといった有名プロとのお楽しみ対局コーナーが会場内に設けられるんだそうです。一般観覧者の方もプロとの対局に参加できるそうですよ。こちら申し込みはいりません。当日大会会場へお越しください。先着順で定員に達し次第締め切らせていただきます。ちょっと興味のある方いるんじゃないですかね、これね。お問い合わせはねんりんピック推進室、電話095-829-1330までお願いいたします。有名プロとの対局を、ね、間近で見ることができるっていうのは結構盛り上がりそうですね。はい、そうですね、どの会場も交流を目的に和やかな雰囲気作りをしています。イベントはどなたでも参加できますので皆さん一緒に楽しみましょう。はい、ぜひお越しください。そしてその他にも長崎県内全市町の老人クラブ連合会が開催する地域文化伝承館が開催されます。こちらのイベントは老人クラブ連合会が各地域の伝統文化を中心にステージイベント、ブースでの展示などを披露します。日程は10月15日土曜日から17日月曜日までとなっております。場所は長崎県立総合体育館です。
はい、入場無料となっております。たくさんの方にこちらにもお越しいただきたいですね。さあ、こういった期間中のイベントの他にも長崎市を訪れる選手監督の方々を温かくおもてなしする準備が今着々と進んでいるんですね。ご覧の通りいろいろありますよ。おもてなしドリンク、おもてなし料理、手作り応援のぼり旗などなどあるんですが、まずは料理でおもてなし、詳しく教えていただけますか。はい、地元の有志の皆さんが長崎市内各地域の特色を生かしたおもてなし料理を提供します。長崎おでんにチョコ焼き、そしてドロサマそうめんと長崎の美味しいものがたくさんありますね。チョコ焼きっていうのは私初めて知ったんですけど、野母崎の郷土料理らしいんですよね。あのお魚のすり身にお砂糖とかお酒とか卵とか入れてたこ焼きみたいに焼いたものなんだそうです。ちょっとあのおチョコに似てるからチョコ焼きってついたってことでね、珍しいですよね。これもね、食べてみたいですね。ぜひこの大会で長崎の食の魅力存分に味わってほしいです。そして長崎市内の小中学生によるおもてなしもあるんですってね。はい、長崎市を訪れる選手や監督の皆さんへの歓迎と応援メッセージを書いたのぼり旗で会場を彩り歓迎ムードを演出します。はい、こちらはガンバランバ国体でも喜ばれたアイディアということで、年輪ピックでも小中学生の皆さんに作成していただきました。いや、これは各県の方見たら喜ばれると思いますよ。47都道府県すべての旗を作成してるんですってね。はい、それぞれデザインが凝っていて個性のある素晴らしい旗ができております。やっぱりこちらの上り旗は各会場に設置されるんですか。はい、各交流大会会場に設置され選手を激励いたします。子どもたちの、ね、熱い思いがこもってますよね。そして長崎の玄関口でもある JR 長崎駅かもめ広場に長崎の情報発信として歓迎交流広場が開設されます。はい、各競技の結果をお知らせしたり県外からの選手や関係者の方へ長崎の歴史や文化の魅力を伝える場所となります。はい、短い期間でも長崎らしさをしっかりと感じてもらえるように、うん、こういった長崎くんちのコッコデショーをモデルとしたブースでお迎えいたします。ああ、この総合案内所はコッコデショーになってるんですね。はい、あ、これ面白いですね。また長崎ならではのこういったオブジェも登場するそうです。はい、中華街の前にある新千葉市広場にランタンオブジェを置いてランタンムードを味わっていただきます。はい、こちらでも世界遺産の展示や観光についてのご案内を行う予定となっております。10月にね、長崎ランフェスのオブジェ、ね、こういうのが見られるっていうのは長崎の方にとっても嬉しいですよ ね。 そうですね。長崎の街総出となって年輪ピックを盛り上げていくということなんです。さあ、そしてお待たせしました、ガンバ君、ランバちゃん。おっと、ガンバ君が何か持ってくれていますよ。会場への応援は無料シャトルバスを使ってねということで、無料シャトルバスが出るんですか。はい、長崎駅や新地中華街から各交流大会会場へシャトルバスを運行いたします。はい、ぜひ各会場へはこの無料シャトルバスを使ってください。長崎市で開催されるゴルフ、ソフトテニス、水泳、グランドゴルフ、健康麻雀5種目の会場行き無料シャトルバスが運行されます。発着は今金子さんもおっしゃいました長崎駅、新地中華街、その他各会場近くとなっているそうです。停留所や出発時刻については広報長崎9月号23ページをご覧ください。やっぱりガンバ君とランバちゃんはあの大会当日とかいろんな場所で会えるんですか。です、ね、会えます、うん、表彰式なんかですね。あ、そうですか、はい、応援してるんですね。盛り上げていきましょう。では最後に金子さんから一言お願いします。はい、長崎で初開催の年輪ピックには全国から多くの参加者が来場いたします。はい、参加者の中には大会への出場とともに開催県の観光地を巡るなど旅行を目的とした方も大勢いらっしゃいますので、長崎らしいおもてなしの心でお出迎えし、長崎に来てよかった、また長崎に来たいと思っていただけたらと考えております。また各交流大会や関連イベントには市民の皆様にもご参加いただき、全国からお越しの方との交流を深めていただけたらと考えております。皆さん一緒に年輪ピック2016を盛り上げましょう。盛り上げましょう。ガンバ君とランバちゃんも頑張ってね。はい、頑張りましょう。
ここまでは年輪ピック長崎2016について年輪ピック推進室金子健雄さん、そしてガンバ君とランバちゃんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。